はい、みなちゃん、ゲームイズナビオです。はい、皆さん、こんにちは、です。じゃあ今回はペンペです。よろしくお願いします。お邪魔します。引き続きペンペさんにこちら、はい、来ていただいておりますので、はい、まあ、いつも通り恒例のウェアハウスやりましょう。今回はクエスト、はい、山竹ゼロ。むずいね。まあ、数々のドラマを生み出してきた、はい、山竹ゼロに、はい、まあ、引き大事やね。引き大事。でもさ、前回結構不動、僕の方のチャンネルか、で上がったやつ、結構神回だったけど、不動も大概そう考えたらむずいから、よういけたまわしたしよね。今日わけわかんないメンツやってましたよね。わかんない。もう、神回だった、エルドラド。引き分けだった、引き分け。引き分けだった。そうだ。あれね、アシュラは僕らのチャンネルでもやらせていただいて、あれもやばかったけどね、うん、あれ勝ったよね、確かアシュラ。どっちが勝ったと思うよね。負けたっけ。勝ったっけ。とりあえずカインでダメをジュッジュした印象はある、うんうん、まあなんか、今のところいい感じに戦えてるんですよね、うんうん、ウエハース。ドラマは生まれてる、うん、やっぱり竹ゼロいけそうだけどね。竹ゼロ最強ですからね。なんかいけそうな気がするけど、うん、はい、じゃあ最初ペンペンさん2枚、自分と柴田さん1枚ずつ見て、はい、4枚でいきましょう。4枚で、で、これ無差別です、ね、これ最初無差別。何もない何もしないです。マジ無差別級だから。どっちも。いや、これ大事だよね。でも1体は地雷欲しい感あるよね。欲しいね。さすがにね。だからね、共有場が欲しいんだよね。共有場欲しい。確かに、共有場だね。とりあえず1。あとは、スピード高いとアバーする可能性が高い。お、お、じゃあいいっすか、俺。2枚連続じゃあ行きます。ああ、確かに。ペンさん最初は。ペンペンさんどうぞ。ペンペン見せ。お、お、お、なんだ。なんだそいつ。当たりじゃない。誰？え、誰？ドゥーム。あ、ドゥームは当たり。これ強いっしょ。なのか。当たりか。マイエム。いや貫通。いやドゥーム。足遅いよ、パーカーだから。確かに。あ、そっか。うん、シャンバラだ実質。あ、シャンバラだ、はい、これ、良くない？あ、デュームもありかもしんないね、確かに。さすがっす。共有場が欲しいね。共有場ではないね、確かに。やばい顔してる。でも、もうやばい顔してるけど。あ、なんかもう赤い。赤いよ。あ、でもこいつの、いや、やれるやつじゃない。あ、救世主だ。本当？これ救世主だよ、これ。こいつ独占負けないですから。ウェハースの救世主。こいつはウェハースの救世主。ちくいち、ナジオさんのウェアハウス出てるイメージがあるこいつ主人公なんで、テクセースですね、こいつは、うん、ウェアハウスの主人公なんで、スピード速い。まあでも僕らはもうウェアハウス何回もやってるんで、テクセー引くのはわけないんですよ。まだ半蔵でよかったな。でも本当に雑魚処理できる友情欲しい。先にすいません、テキーラール欲しいんか。いや、最近テキーラールは出過ぎでしょ。出過ぎだよ、これ2枚しか買ってないよ。この間2枚、2体やったんでしょ。マジ？ここでテキーラールはやばいっしょ。いや、非属性2体か。いらねえ。友情欲しい。あんこ。いや、これはこれきつい。きついんじゃない。ちょっとなんかあれだね。これきつそう。1マップ目アバーあるよね。ある。だけで、これ過去一、うん、絶望的な匂いがするんです。はい、いや、まあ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 最初はね、まあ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 、うん、ウェハースコーラが最初はね、はいはい、揃いました。どこ行くのかってここから予想したらすごいこれすごいね。確かに絶対わかんないよね。重力ワップクエだったら神だったね。ああ、確かに。これでね、ワープメインだったらそうだね、うん、ダイナとかだったらいい勝負になったかもしれん。それ重力オーバーだったら完璧でしたね。完璧だった、うん、ラウドラだったらな。行きましょう。行きましょう。ゴー。これどうなるんだろう。いや、これ1マップ目だよ、まず。まずね、これきついだろうな。大丈夫、ドゥームが開始できるから。雑魚処理がまずきついもんな、これ。そう、半蔵の斬撃に頼るしかないよね、もう。あと、アンコの短距離、どうなるじゃん。え、強い。さすが。さすが曲。さすがや。これまだ地雷ないのか。これどうする？ここから考えてた方がいいよね。もうでも友情拾うしかないよね。どうしようもないよね、これ。上やっとく？ああ、戦略的。
戦略的上官。上官おお、おお、止まる。で、地雷が封印するでしょ。こっからよ、こっから。はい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 。はいはいはい、はい。グロくないこれ。うわぁマジマジ上3ターンでしょ上3ターン。ハードあるでしょ次、地雷巻かれるんだよね。巻かれる。半蔵がやばいね。えそんなはみ出るね。あんこと半蔵で倒さなきゃいけないんだよね。そう。左上でしょ、うん、まあ、あんこ無茶するしかなくない？これハート取る。取って。取って、とりあえず下鬼、うん、か、もう半蔵次盾で。いや、でも耐えれねえか、その間。どうだろう、耐えないかな、これ、ホミ。ワンチャン耐える。ホミ4体。地雷を上のやつに一撃使っちゃうっていうのも。うん、ああ、それありだね。止めるんだろ。ああ、割と耐えるな。うん、あ、次も耐える、ね、耐える次も耐える、ね、で、これでしょ、うん、で、次、キンハよ。キンハだったら耐えれるよね、たぶん。あっ、はぁ、はぁ、負けたこれは無理でしょ。これはもう3体処理っすね。全処理ってことだよね。地雷を踏まず2処理。いや、そいつクリティカルだよ。しかない、もうサレンダーでしょ、これ。これサレンダーだよね。これサレンダーだよね。これデッキの上に手を置く、ね、置くやつよね、うん、いや、友情信じよう。最近のキャラ。お、いや、うまいけどねめちゃくちゃうまかったけどこれ無理だな。さすがに無理っすね。いやきついね。編成がやばいね。じゃあ、プラス1枚ずつ引きます。そうだね。まず、それ徐々に詰め寄っていこう。ゼロから、うん、ゼロからオッケー。あ、ゼロからでもいいね。引き直しありだね。あ、ゼロから引く、うん、か、もうドゥームをホールドするか。難しいな、うん、ゼロから引くのも見てて面白い。じゃあゼロから引きますか。じゃあ一発。じゃあ確かにもうここは、はい、ゲストの意見に沿いますし、確かに、うん、じゃあペンさん2枚引いていただいて、また行きましょう。サクッといきましょう。サクッと。これね、大事。でも今いらないキャラを3枚消費できたってのはでかい。頼む。いけなくは。頼むぞ。きついか。地雷きついな、やっぱ。地雷きつい。共有じゃん、今。おマジ？まあ。誰？キャラパワー。誰？ジュリエット？いや、それは強いでしょ地雷はね、しないけど、うん、キャラパワー。ジュリエット強。キャラパワー高いね、うん。ジュリエットいいね。はい、そして。誰？は誰？あんこ何枚入ってんだよ何枚入ってんだよ、あんこ。引き直したらいいね。マジ確かに引き直した、あんこは。これちょっと俺こっちから行くわ、あんこ。まあまあ見てくださいよ。ロビンフッタったらワンチャンあるぞ。マジ初の地雷対応。おプラム。あー、まあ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 、木が来ない。木が今回きついか。木が来ない。何重力マジ重力はやっぱ言い過ぎじゃね。まあさっきよりは絶対強い、うん、さっきよりはいいね。さっきよりは強いけど、さっきよりは強い。これにドゥーム編成する。じゃあプラスで誰か外して、あんこか読み外して。あんこか読みだよね。あんこじゃない、外したら。あんこか、うん。読みってことだね。ドゥーム行く。ドゥーム行こう。ドゥーム行こうか。ドゥーム行こう。いや、変わらず降臨3体なんだよあ、でもさっきガチャゲン2体とかいたのか。2、3体いたのか。こちらでドゥーム、ヨミ、ジュリエット、プラン。いや、ジュリエットは大きいよ、本当に友情強いね。メトをやってくれるのかな。はい、来ました。勝てそうじゃない。
ワンチャンありそうだ、うん、なんかけどね、いい絶妙な感じはある。地雷対応2体になったもんね。だいぶでかいと思う。成長だよこれは。行きましょう。行きましょう。確かに地雷踏まないもん。あとまあジュリエットのクリティカルだな、期待だな。地雷踏まないのでかいよ本当。貫通も1でしょ。さあ参りました。あとメテオどこに飛ぶか結構大事だよね。大事、うん、あメテオ強っ。メテオとこ飛んだな。あでもいいとこ行った。確かにフェロー強そうな位置いったね。剣かこれ誰が取るべきかな。俺取っていい？いいよ全然いいと思うよ。それうまいわ。三当て剣取りは神だな。でも鬼だよね上の。まあでも残れば最終的にメテオが絶対確中だから。あそっかそれ心強いな、うん、ナイス。ケイさっきと削りが違え。全然違うね。やっぱ共有者一本の違えな。てか読みに回したくないよね。できたら終わりたいよね。これ終わるのやばくない。無理かメテオが。打ち方か。おおナイス。メテオうまい、うまい。ああ天才天才すぎでしょ。ジュリエットいいな。ジュリエット強いな。やっぱ強いなジュリエット。これ戦略的鬼？戦略的鬼っぽいよね。それとも暴れに期待する？正直さ、アビロってきてもさ、アビロされるあんまデメリットないよね。戦略的鬼？戦略的鬼？数、頭数減らしとく？うん、減らしといた方がそうだよね。でもOkay、固く感じるな。え、もう巻くの？もう巻くの？え？あの一体や。え？どうするこれ？これどうする？縦でいい？これそれ以外ないよね。いいんじゃない？選択肢が何があんだろうこれ。回り込んで読み触れて地雷踏まないで戻ってきて、ああ、うん、なるほどね。上左上系で、ああそれありそれかありだね。すげえシビアだけどこのフェロー強いもんね。めっちゃ踏んだめっちゃ踏んだ。いやまだ食らって食らってる代償考えたら全然ありじゃない。いや痛い痛いよ。むっちゃ食らうやん。めっちゃ食らうやん。大丈夫全然来ないよ。あ、こいつそっか、地雷対応してんのか。対応してるけど、すげーシビアだな。シビアだね。アビローとホミ来るもんね。うん、あと取っとく。次キンファじゃないんで、途中取っても買わないですもんね。あと2手で倒さないと、うん、結構やばい。だからもう俺のハードルがめちゃくちゃ上がったんだけどこれ、この1手これいや、違うか。でも最悪食らってもいいんじゃない？いや、最悪ホミ大丈夫か。これ縦缶倒せんのかな、ズーム。下から地雷もらって。あの、でもね、うん、上から行くと弱に絶対地雷が2個行くんだよね。帰ってこれれば。あ下から行くと消費しちゃうでしょ。上から行くとさすがに帰ってこれるでしょ。帰ってこれそうだね。さすがに帰ってこれるでしょ。いや、雨組みない方がいい。うんうん、来れる。マジ？これこれ。ルーブマジ遅えよこいつ。え強っ。え帰ってきた。強いサイズ。でホミでしょ。これ2？いやでも言うてきつくない？何すんのこれだって。まあとりあえず縦貫でしょ。うん。とりあえず縦貫するじゃん。でほ目と下に下の鬼に落とすじゃん。だって待ってクリティカル出すわ。あ、オッケーオッケーオッケー。運極だからね。運極だし。うん。いいよ。いや、これきつい。これきつない。これきつい、ね。これきつない。ジュリエットは強いわ。うん。ドゥームも強いわ。何の時間だったの？範囲を範囲考えない。
プラムを採用しない方が良かったのかな。地雷プラムのところ暴れた方が良かった。いや多分プラム攻撃し攻撃してもなんか結局してないレベルのダメージじゃないですか。引いたんでプラムは対応してるだけだったね。どうする、もう1枚ずつ引いて徐々に徐々に攻めていこう。徐々に攻めていった方がいい。オッケーです。え、一枚じゃあ。一枚ずつ引いてこう。一枚。一枚ずつ引いてこう。勝つしかねえこれもう。ジュリエットって強いんだなやっぱ。ジュリエットやばい。こういうとこになるとやっぱ強さ感じる。強さ感じるわ。運極ボーナスかな。大事。今ジュリエットに当たった方が良かったな。でも結果じゃないですかもう。結果むずいですけどね。うん？いやいやいや悪化してるやん。フェルベールさん多分後ろ姿。重力ワープ多すぎん。確かに重力ワープで固めてるんですかね。確かにな、こっち行った方がいいかもな。てか前なんかなんかのあれだ、サイヒかな。サイヒ、そうサイヒの時にね多分ね重力とワープのやつこっちに固めてるんですよ。だこっちの方が地雷確率高い気がする。誰だ貴様。あー、いらないね。リチャード悪化してるわね。悪化してない。これ加速持ってるよ。あー、まあまあまあ、いや、いらねー。共有所欲しいんだよね。いや、神の一手を、神の一手を考えるとむずいんだな。お、強いよ。なに見えた8回。あ、ちょ、8回は強い。8回が強い人。ちょ、8回は神の一手じゃない。じゃあもう友情、バケ。8回は友情やばいっしょ。いや、バケバケ、それもうやばいっす。飛行ですよね、しかも飛行飛行。いや、ジョーカイは結構やばいよね、はい、反射衝撃は強いぞと、うん、毒も強いね、多分ここだと強いね。あ、これこれ、やばいね。これはこれは強いぞ。一番いい組み方。とりあえず、ジュリと読み外しじゃない。うん、で、ドゥーム、ドゥーム、ドゥーム、ジュリー、あとあとなんだっけ。プラムプラム、あ、でもフェルメールのが友情拾いやすい。あー、確かに。あ、でもリチャードも貫通か。そう、加速持ってるしかも。だから、超破壊はあれられるけど。リチャード、ドゥーム、ジュリー。リチャード採用すんの。これ採用するのこれ。え、あとだって何がいんの。あ、確かにそっか。でも貫通が当たりやすいよね。貫通がね。当たり、うん、避けれる。だとフェルメール、ひだめ痛いし。ひだめ痛いね。そっか、プラムも対応してても横レーザーとか食らったら終わるもんね。そうね。これでいこう。これなんかいい気がするな。俺何、ジュリー、ジュリ強いよね。ジュリだね。じゃあはい、リチャード、ドゥーム、ジュリエット、チャンカイ。これは強いわ。強いね。これはもう勝てる、うん、あのちゃんとやるでも確かにジュリ SS 溜まったら1個どっか持ってくんですよ、うんうん、そうだね。それも本当強いですよね。か数やってれば勝てるけど、うん、この1回で勝てるかどうかの問題、ね、これいけると思う。でも貫通の SS も相当強いよね。チョモ、うん、強い、チョモ強い。ドゥームもね、多分、うん、さっきやってくれてた、あのラスゲとか真横とかで SS 打ったら多分ラスゲの HP だったら、で、このチョの初手で真ん中に行くっていう作業が超大事なんですよ。確かに大事だね、これ。これ極薄だな。極薄真ん中、下に入るのが一番最悪だから。か真ん中持ってったらやばくない。やりほうだよね、やりほう。うまい、うま、うますぎだろ。あー、でもいい、当たる当たる。まあまあまあ、これマジ反射衝撃波おかしいからな。あー、えらいよ。強いわ。えらいな、全然違うわ。毒が違えわ。あと、あ、毒違うね、うん、これ5万個で調教。こいつ通常だったんじゃなかったっけ。調教だ。あ、調教なんだこいつ。5万じゃん。これもう何もしなくても終わるよね。5万入る、うん、養生っす。どうしようかなこれ。養生、次どういうか、ね、これ V 字でノイス。あー、当たられなかった。結局毒あれですもんね。あ、7万強っ。いや、5万か。1切りしてんのかな。え、これもう当たってるだけじゃんね。うん、ハート無駄にしたくないな。全然違った。全然違う。反射だけですげえ。これ毒で終わるでしょ。あー、なるほどね。あ、でもジュリスタートいいね。これどこ、うわ、毒やばいな。これどこに、チョハの盾パンどこ行くんだろう。どこ行くかわかんねえわ。で、リチャード拾いたくないと。加速だ。お、いい。
極端だな。これも下の方になかったっけ、ザコいっぱい下いる。あ、下跳ねちゃうのか。でもここだとまあまあいい、まあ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 、まあ、プラスアルファ欲しいよな。起きた削りたいよね。衝撃波がいい感じに飛べば加速加速でいけそう。ナイス。いや強くね。強いわ。いや強いわ豚。クリティカル強。クリティカルね。なんかトップレベルで日の目浴びなかったやつが、うん、このウェハースだとなんか新たに感じれるのがいいよな。うん、いいね。これちょっといやこれどうしようかな。戦略的。起きた。やりいっちゃう。それかもう地雷帰り水。じゃあ地雷ちょっともう OK です。踏んじゃうね。さ調理費がやばいな。半分ぐらいかなこれ。え、あ全然だ。ナイス。 OK。 ここだよな。あとこれだってもうさっきの勝利のスピード全然違うもんね。全然違う。これ万が一抜けちゃうと、抜けちゃうあるね。チョハが、うん、もうちょい右上に左下清盛。あーあれか。チョハをもうちょい左上に上げておきたいんや。ジュリエットもうちょっとでたまる安心感よ。リチャードも打てるじゃないですか。リチャードも打てる。そうだ。そうだ。おお。上がった。ナイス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 。もういいもういいもういい。もう上げろ。オッケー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 。髪動かし。オッケーオッケー。これ清盛頭上ぐらいいくんじゃない。いいね。素晴らしい素晴らしい。最適な位置じゃん。で。超いい位置じゃん。キープだよね。でまあそうね。また手？横怖いもんねこれ。いや行きそうだよね。横？また手？鬼の間。あいいね。横？極すり手は。うん。一枠して。極すり。じゃドゥームの友情入んじゃないのこれ。いやもう極薄とかっていうあれもう真横だった。いや完璧でしょ。いやいい超いい位置。うん、これドゥーム死んでる。これやばいっしょ。チョハドゥーム。いやチョハ回あれ？あでもいやいや全体削ってる。だからだいぶ削ってるよ。平さんもう虫の息じゃん。うわこれやばい。一地雷。きちいな。ピロさん毎回びっくりするくせに。ピロさんのターン。ピロさんが一度見るみたいな。これです。てかこれ広いでも下でも下あるしね。これまあチョハ拾いたいけどむずいよね。負けまでさすがにだってあの、うん、チョハ界の下踏んじゃうときついよね。3体ミスもんね。でドゥームの左にもあるんですよ。ドゥームの真下にも。真下にある。ステイする。これはいやむずいな。これ右壁使ってもうドゥームチョハ界って拾っちゃってもいいと思いますけどね。最悪危ねえか。あれだ3くらい3くらい大丈夫かな。コマまあでも拾ったら結構削りそうだけど、いろんなキャラを。あっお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 っ神将でかいぞこれ。そんな食らないんだ。そんな食らないね。いや食らってないけど確かに想定してた以上食らわなかった。でも次山竹か、うん、だね。もうボスさん出てくるね。中ボスさんがこれいいぞ。いや強えな。やっぱ違うね。一体いるだけでね強いのが。でまだ毒で毒毒で死んじゃう。うん。上から下これ真ん中ぐらい戻ってくるのかな。さっきの感じだと。うん。ちょっと下行ったよね。どうしよう。縦関数上からで今の位置をちょっと下ぐらいになるのかな。極薄でハマってる。極薄。あ、ちょっと待って。あ、極薄だ。危ない。あ、加速してる。加速してるよ。あ、いい位置。素晴らしい。神位置。超超がいいわ。やっぱ超は偉大なんだな。偉大だよね。超いい位置やんわ。マジやりたい放題。これは加速拾わないっすね。当たりやすい位置いきます。あ、いいね。いや、強いよ。いや、これ強いね。おかしいな、反射力。これ
こんなんもう、こんなんもうそうっすよ。やっと動ける。確かに動けるよ。自由に動ける。クリティカル。あ、出た。まずクリティカルなの。反射衝撃は良くないとこ出た。残っちゃうやつね。ハートの多さ、素晴らしい。地味ムズじゃん。やれることが多い。やれること多いな。どうする？これハート無駄に取らない方がいい気がするんだよな。そうね、鬼もやりそうだしね。なんかあれば。次チョでしょ？横間でジュリだけ拾っておりするとか。これハート拾ってるよね。この上は拾っちゃってそう。おナイス。おー、天才残した。山竹即死ないし。ないね、違うんですよ。いてで、次スキバク。死ぬといてえぞ。次スキバクでしょ。で、左金か、ね、山竹ゼロの拾っとくか。右上もこれ、ジュリの削りやべえだから強っ。いや、つえー、メテオがやっぱ必中だからね。中ボスに。あーもうそれは大丈夫。偉いやつ間違えてるかな。で、ホライゾンか。倒しちゃうよね、多分縦いったら。縦は倒しそうだよね。ずれるわ。加速。リチョウ抜けりそうやん。僕倒さなそうだよ、逆に次は。あっ、生き返る。削るだけで。ボスですかね。抜けちゃっても大丈夫。大丈夫か。ちょっかい。微妙っすよね。どんぐらい出るか分かんない。期限次第だからな。オッケー。ナイス。オッケー。ちょっと面白いでしょ。ちょ配置が。ちょ配置がちょっと悪い。ボス勝っていいかなこのゲーム。そう。ボスね、避けなきゃいけないから。避けなきゃいけないってグロいんだマジで。うまい。いや出すね。でも周りにいるやつはとりあえず倒してくれる ね。ちょ地雷ロボやっといた方がいいよね。うん、両方地雷ロボやるか。地雷ロボやったらジュリ・リチャードに懸念がない、うん、で左まで流れたくないよね。ね、真ん中ら辺で止まっといて次が楽になる。左のニートルまで行かないくせに上のロボを倒すっていうのが一番理想なんで。神ショットやん。はい、うまい。ナイスチョキ。SS ニャンカイだよ、次から。もうジュリーと立ってるよ、もう。そんな早く。OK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 。これ、縦返し？いいと思う。倒しきらないと思うし。クリティカル出たら倒す。いや、こいつおかしい。強いな。強いわ。こいつおかしい。なんでそんな強いの？相変わらず欲しいわ。次、金波。次、金波っすね。スピーバク、コミ。耐えるよね、余裕で。耐えると思う。まあ、ニードル初動が怖いなぐらい。ハート残し、まあ、消波だけは拾ってもいいかもしれないね。むずいね、これむずいね。変に落ちたら死ぬもんね。小さいのだけ取ろうかな。直消波でもいいかもしれないですね。確かに消波取っといたら安心ですね。ナイス、うん、紙紙ヒットバン調子じゃないこれ。金ハロット抜けるんじゃない。ナイス。ああ、狙いやつ間違えた。初手がチョハになっちゃうんだよね。上からか、そっか。で、下の沖田が地雷開幕で巻くんだよね。これでいいのかって話だよね。チョハ抜けする？チョハ抜け。次は攻撃なんだ。蘇生と取る、あれじゃない？ホライゾンじゃない？あのホライゾンっていうかあれ、ああ横か、うん、横レーザーか3本上にビヤーってやつ。3本上で横だったら縦だったら大丈夫だろ。じゃあチョカで右壁下行って金波取ってみたいな感じですね。オーケー。上3本倒さないでしょこれ。倒したろ。倒すなよこれ。倒したらめっちゃいける倒すな。あっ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 
しょうがない、しょうがない、しょうがない、これはやってしまった。これさ、でも別に最初に、いやでもキーが取らなかったっていうのが、同じ抜けるにしても残念。これいいんじゃない、もうやっちゃう、SS でもう、うん、打ってもいい気はするし、鬼の左上噛んで、あーで上入っちゃってって感じ。あり、起きてどんなに食らうのかな、これ。これジレ誰が出してくんの、これ。起きた、起きたが出してくんの。これ抜けちゃん、やってくんないから。これ抜けないよね、抜けはしないんだ。どうこれ抜けないと思う。なってマッチじゃない。はっ、うまい、強い、何これ強すぎだろ。待って、想定外の強さだ、ね、待って、いや想定外の地雷の量なんだけど。嘘でしょ。待って、よーく考えないと。よく考えて、どうする、踏んでんのかも。踏んでますね。スピバックっすね、うん、スピバックホミなんすよ。いや、マジ見えん。縦だよね、打倒に行くなら。もう1個踏み確定で、縦だね、1踏みで、で、リチャード抜け、リチャード抜けできるかな、これ。これできるかな、リチャード抜け。これ縦でジョーク当たる、あの、まあ、反射タイプになるからね。あ、そうあの、リチャード上入ればワンチャン。あー、そっか、左下から反射タイプになるのか。ここでちょっと無茶していいですか。いや、でも危ないな。まあまあ、いや、これちょっと出してるわ。これちょっと危ないわ。うん、もうこれは耐えるんじゃない、スピバックが。さすがに耐えてほしい。あ、キョドゥーム熱い、ドゥーム熱い。で、これも次ホライゾンだよね。これマジで見せプするんだったら、左下からこう上入ってくやつでしょ。ありません。でもそれしかない。それしかないよ。それで倒せるのかも怖い。かでもステージでドゥーム SS ですね、うん、これ、あ、でもあれか、蘇生とホライゾンだよね、これ蘇生か、これ蘇生とホライゾンだと思う。行きますよ。大丈夫だ、うまい、わーいやうまい、うまい、ナイス、決めるな、怖っ。リチャード倒せるんかい。結構失敗したからってくるんだ。倒せるんかい、今の結構深くつけた勇気ある一打だったな、今。打つ真横ありだよ、真横ありだね。ジュリエット真横ってから、こいつのさ、真横どんぐらい信頼してんの。信頼しない方がいい。もうなんなら友情拾った方が強いんじゃないか。いや結構出してくれる、意外と出してくれる。ただこれでも原則グロいよ。原則超グロい。多分加速床踏んでもグロい。弱2回、あ、右壁、左壁、もう1回右以上で、以上だね、多分。か、平が3ターン回復だよね。だからやるなら3ターンで蹴りつけなきゃいけないから、ジュレット使わされそうだよね。消す雑魚、まず。ちょっかい、違い、やばい、やばい、変わってないよ。どんぐらい出すの、こいつ。いや結構、でも半分ぐらい。多分こっから半分ぐらいだと思う。打つ、ワンチャン参るかもしれないから。あ、確かに。あー、なるほど、半分ぐらいだと思う。半分とは。まあでも結構雑魚が、確かに雑魚が削れた。意外に平に出してくれたから。SS 打てない。ペンペンさんの権力で。これどうすんの。ダメージきつそう。きつそうっすね。なんかここでもらう、このターンでくる。ドゥーム上ずらしていかないと、これ以上下がったらもう。スピバックとホライゾンも受けるっていうのはあるんでね。左下突っ込む。ありありだと思う、本当に。その後はもうキャッチみたいな、うん、平に入るから大丈夫。角度平入んねんだよな。鬼の下跳ねちゃうんだよな、絶対。最終的に平に帰るから大丈夫。ほらうわ、すごい平に、うまっ。これ結構いい手じゃない。ドゥームずらして、ドゥームはでもあいつが食らうね。チョハは食らう。これ上やるよ、上耐えれるよね、多分。これ蘇生とホライゾン
で次電線か。うん。耐えれるかな。1体だったら。リチャード耐えれねえかこれ、あんちゃん。ショファ。ジュリエットがホライゾン1止まったらもうその時点で死亡かなっていうのは。死亡だね。うん、もうなんならチョファをさらに下げるってもう誰も被害を受けないっていう。なるほどね。欲もあるよ。チョファ下げの。だハートチョファ、いや怖いか。こっちはどう？そっちもある、あるよね。そっちもいいか。これだったらリチャード持ってその後わかんねえ。それはリチャード邪魔だったよ。リチャードはね、結構邪魔してくるんですよね。縦でもいいし任せるよ。もうシロさんがやりたいやつでいい。おう、あこれが無難一番。おお、当たってないんだ。当たってない。当たってないのは熱いな。しかも体位が蘇生されなかったの超熱くない？熱いね。ただ次まあ電線でしょ。そのつ、いや強い、強い、オッケーオッケー。次痛いんだよね。これの次が電線。これ倒す。食らうな。おお、次電線だよね。縦右ずれかな。電線耐える。これ電線とホミ、いやとかな。え、縦右ずれ倒せないかな。あー、倒す方か。確かに。いや倒さなくていいか。ハートチョファリチャード、ハートチョファリチャードジュリーあり。弱切らない。弱切らないね。それ見える。最悪死なないよね。最悪死なない。それいきましょう。あの保険、保険の動き。うまい。いやうまい。うん、え、これ飛んでない。え、完璧やん。で、うん、1万3000なんだ。知らんかった。待って、これ、え、これ開幕ジュリ横。あ、ジュリ横やん。これこれでもジュリ縦になる可能性あるよこれね。変に触れる。どうしよう。まあでもいいんじゃない。触れて、触れたら触れたで、うん、弱点どこだっけ。下上左で、それで山竹か右か。あんちょっと上げる。ちょっと上げたら山竹左飛ぶよね、うん、これ最終的にジュリに着地してちょんって当たってメテオとあれで倒したら。あー、なるほどね。一番持ってけるかな。いや持ってくるでしょ。持ってけるかな。全然持ってくと思う。え、持ってく。でもそれで打ったとしてもホライゾンとスピードバックなんてしゃべ死なないよね。チョに飛ばなければ死ないと思う。チョに飛んだら死ぬかも。うまい。ナイス。あ、持っていった。え、これ完璧じゃない。これ左飛ぶんじゃない。どっち行くこれ。どこ行く。左上行っちゃうかな。中心から出て左飛ぶ。上か。え、弱ってさ、これさ、下右もなかったっけ。左だったよね。右なんか待ってたイメージあるよね。右左、あ、右あったね、うん、右左下かな。右左下か。ゲームイズ見て調べないと。これだ、確かに。これ、こういう時の左上ありましたっけ。左上やばい、30秒しかない。まだまだ間に合う、今。これさ、でもあ、出る出る出る、出そう。でも確かに弱点書いてないですよね。いや、書いてないかな。あ、でもそれで見れる。左左で、うん、あと16秒、10下右右下、はい、打ちます。いや、マジか、そこか。いや、でも、いや、まあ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 。きついか。加速したら終わりっすね、 V 字って。あー、でもだから、でも加速乗んなきゃ。起きた。でもこれ多分絶対止まるよね、もうこれさ、うん、平で止まる。平で止まるよね。チョハに着地するイメージですね。下壁噛んでから。あー、はい、万が一行っても。いや、結構、え、待ってよ、角度はありそうっすね。うん、鬼の鬼切って登ってくる。鬼と話しなきゃ。
もうオッケー。でもこれホライゾン蘇生の次回復も来る。倒さなきゃじゃね？倒さなきゃだ。かタイラ倒すでもいいと思うけどね。ホライゾン蘇生。ホライゾン食らえたこれ。ホライゾン蘇生でホライゾン多分両方当たってないと思う。ホライゾン当たってない。当たってない気がする。超？超当たってないんじゃないかな。さっきの見る当たってなさそうな位置ではあるけど。そしたら左下で起きた弱で加速して。弱で。あごめんごめん。タイだか。十字着地。加速2本あでもしない方がいいよね。いや戻ってばいいか。戻ってこれないか。そっか戻ってこれないか。加速2本あったらさ、リチャード加速いうかったらあの逆 V 字で十字着地できないかな。あーなるほど。ギリギリ、うん、超拾わないってこと？そうそう超拾わないで。うまい、うまい、うまい、うまい。いや、これでも、でも回復されないでしょ。当たるんかい。いや、十二もっと薄めだったな、今の SS。 蝶が強いと。蝶が強い。この MVP は蝶でした。いや、ジュリエット使いこなせてなかったな。いや。蝶強いんだな。いや、俺、右もうちょっと下だと思ってた。弱点。ああ、うん、なるほどね。あんな平行なんだね。改めてちょっと山岳の回の弱点を知ったわ。着位置覚えてねえかね。いや覚えらなかったな今の。山岳とこっちになったりするよね。あとね下はあれだったの覚えたけど、ね、で右弱なんかマッチしたなってイメージもあったからあったけど、左なんだねあれ。はい。いや惜しかったな。惜しかったな最後。あれ当たるんか。違う、なんならサンタ当たってたもんね。ルームまで当たってたもん。サンタ当たってたよ今。いやー惜しい。いやウェハース勝てそうにはなるんだよな。紋章ついたら勝ってたな、ジュリエットに。タイミングついたら勝ってたな。はい、ということでペンペンさんとやらせていただいた、まあ、3回目のコラボにして、うん、第3回のウェハースでしたけど、いや面白かったな。面白かった。相変わらずウェハース面白いよな。ウェハースってコンテンツがよう思いついたと思う。キャラ発掘すごいですよね。そう、うん、キャラ発掘すごい。でペンペンさんと毎回やると毎回よく覚えてんなと思う。いや本当に。何ですか。エクエストのその次のあれとかも毎回助かってる。だって俺中ボスの攻撃とか分かんねえもん。何スリバックって。なんでね、まあ同じようなメンツで勝ったら。すごいよってこれ、うん、ペンペンさんが言いますんで、ぜひ皆さんどうに言うって責任がペンペンさんすごいよって、めちゃくちゃ言うリプ送ってくれたけどね、すごいよって返す。はい、よろしくお願いします。いやまあでも確かにリチャードを初めて使ってみたわっていう人はね、ちゃんとよくよろしくお願いします。神章ありましたね。ありましたね。ありましたね。リチャードの強さが伝えられましたね。では今回も、はい、ゲームラジオ4からお送りしました。ナピルでした。シュウでした。ペンペンでした。ありがとうございます。ありがとうございました。アカウントを量産して何しろの動画に低評価をつけまくってやるぜ。やめてよー。